サバやサンマ、イカを取る中国漁船が急増しています。水産庁によりますと、日本の排他的経済水域に接する北海道や三陸沖の公海で、去年1年間に確認された中国漁船は288隻で、前の年より94隻増加しました。中国漁船のうち67隻は無登録の違反船でした。異なる船が同じ船名をつけるなど偽装が疑われるものも多く、サバ漁やイカ漁が急増しています。